あなたも気づきましたか。邪悪な気がここまで伝わってきます。いよいよみたいですね。ついにドミグラが時の狭間から出てきたわね。魔人復活というわけですか。これは早速仕掛けてきたようね。トランクス、時々を頼むわよ。あなたは歴史の修正をお願い。あの、どちらへ。私は私にできることをするわ。さあ、早く。今こそあなたの力が必要だわ。何がどうなってるんだ。僕たち地獄から蘇ったんだよ。おそらく何者かがドラゴンボールで我々を復活させたのだろう。ドラゴンボールを悪用するな。そいつは何を企んでいるのかは知らない。私は私のやり込みようにやらせて。僕もだ。まずはその地球を粉々に破壊して、あのサイヤ人どもをピアス寄らせてやるんだ。諦めんじゃねえ。悟空さん、敵の海王神様から話は聞いた。俺も一緒に戦うぞ。孫悟空、お前が現れるのを待っていたよ。素晴らしい。様をコケにしやがって。フリーザを追い詰めて待ってます。一気に傾きましょう。なめるぞ。これは宇宙で一番強いんだ。
し。このセルだ。パワー、スピード、技、頭脳、精神力、全てにおいて完全な存在となったはずの、このセルだ。完全なんかこの世にはない。お前は成長するのをやめただけだ。
父さん、すみません、体が勝手に。しっかりしろ、ご飯。魔術なんかに負けんな。ご飯、ご飯さん、どのぐらいの魔術と戦ってる。頑張れ、ご飯さん。もう少しで洗脳が解けますよ。それでも俺の弟子か。あなたも気づきましたか。いよいよみたいですね。ついにドミグ魔人復活。これは夢か、
一体何がどうなってるんだ。僕たち地獄から蘇ったんだい。おそらく何者かがドラゴンボールを我々を復活させた。ドラゴンボールを悪用するなんて。そいつが何を企んでいるのかは知らない。私は私のやりたいようにやらせて。僕もまずはその地球を粉々に破壊して、あのサイヤ人どもを悔しがらせてやるんだ。諦めんじゃねえ。ごっくりさん、あの火曜神様から話は聞いた。俺も一緒に戦うぞ。いやー孫悟空、お前が現れるのを待っていたよ。素晴らしい戦フリーザを追い詰めてますよ。一気に肩をつけましょう。なめるこれは宇宙で一番強いんだ。また負けるのか、このセルよ。パワー、スピード、技、頭脳、精神力、全てにおいて完全な存在となったはずの、このセルが。完全体がこの世にはない。お前は成長するのをやめただけだ。Ha ha ha!
ブーもダメージを受けているようですね。もう一人だけよ。Thank you.
ラに負けるような弱い人じゃなかった。父さん、俺の声が話して。ダメだ。でもこの調子ならもうすぐですよ。少しはマシな動きができるようだな。鍛えがいがありそうだ。